ちは、尾上優和郎です。今日は、実家でソロキャンプをしたいと思います。今日使うテントはですね、久々にこのクイックキャンプの、ワンタッチスクリーンタープを立てていきたいと思っております。設営完了しました。もう時間がだいぶ、経ってます。もう夕方こんな感じですね、中は。で、今回ちょっと焚き火もしようかなと思ってるんですけど、ちょっと近いかなと思ってですね、あまりに近かったらちょっとまた向こうの方にずらしたいと思います。ちょっとですね、上に足場屋さんがあるんで結構音がすると思うんですけどご了承ください。やっぱり実家だとですね、忘れ物がないからいいですね。それでは昨日ちょっとお酒飲んだんで、今日はもうこれ1本だけにしておきます。それでは皆様よろしいですか。乾杯。うめえ。幸せ。今時間が10時ですね。一回ですね、雨が降って焚き火の火が消えたんですよ。でちょっと時間を置いたらですね、雨も止んで星が見えてるんで、またちょっと焚き火を再開しました。で今日の夕食がこのキムチ鍋ですね。これを食べていきたいと思います。今気温が2度ですね。だいぶ冷え込んでますこう寒くなるとですね、やっぱテンションが上がるんですよね。やっぱ変わってますねめっちゃ吐く息が白い。もうテンションだだ上がりですよ、本当に。寒さのおかげで。でこういうお鍋っていうのはあんまりですね、味が濃くないので、今回このプチッと鍋を追加しようかなと思って、ちょっと追加して、一応締めのうどんも買ってきたんでですね、それをまあ使う想定でですね。このお肉、キムチ鍋がいい感じになってきました。今日もこのユーカズローシェラカップでいただきたいと思います。いやー、うまそう。いい感じにこう味が染みてそうですね。いただきます。うまいいや、ほんとお世辞抜きでうまいですね、これ。ああ、赤っ。
うん。やっぱこうプチッと鍋を足して正解ですね。相当やっぱ濃厚になりますね。全然違う。普通にこう付属のコチュジャンとタレだけだと多分薄いんじゃないかなと思うんですよね。ああ、濃いもん味が。いや、こう本格的にちょっと寒くなってきたんで、うどんを、締めのうどんを入れていきたいと思いますじゃあちょっとうどんを投入します。締めのうどんが出来上がりました。自分固めが好きなんで、固めのコシがあるうどんです。いただきます。あーうまいすごいキムチのこう味が染みてます。これはちょっと何玉でもいけそうな感じ。うどん2玉目いきます。うまー、うまー、ペロッといける。これは3玉目いきます。よいしょ。4玉目いきます。うまっ。最後の5玉目いきます。
まい。うまい。お玉完食しました。ごちそうさまでした。来た。今時間が夜の11時です。で、気温が3度ですね。そこまで冷え込んでないです。で、なんとですね、昨日やったかな、小川が、新作テント解禁しました。で、今回ですね TC バージョンのテントが結構出てます。力を入れてるみたいですね。まず最初に出てきたのがアポロン TC だったと思うんですけど、次にですね出たのが、オーナーロッジタイプ 52R の TC バージョンと、タッソワンポールテントの TC バージョンがですねお目見えしました。で、あともう1種類ですね、初めて見る形の TC、のテントがですね、おしゃれなテントが、ロッジテントが、出てます。で、一応ですね、ユーカズローテントの、ネーミングなんですけど、ちょっとですね、佐藤さんがちょっと体調不良らしくてですね、今ちょっと休養されてるんですけど、ちょっと LINE のやり取りをしてですね、ちょっとネーミングの件をちょっと話をしてみました。で、自分がちょっと前々から、この名前がいいなと思ってですね、温存してたやつがあるんですけど、皆さんもう知ってる名前です。ソリッドっていうですね、ソリッドステークってあるじゃないですかスノーピークではい、頑丈とか丈夫とかそういう意味らしいんですけど、本当にユーカスローテントは本当に風にも強く雨にも強く丈夫な頑丈なテントということで、一応ソリッドっていう名前を一つ、佐藤さんに挙げてですね相談してみました。で、一応自分のですねこのロゴなんですけど、ユーカズロのロゴはメッシュにですね印刷するような形にしてはどうでしょうっていうですね佐藤さんからの提案があったので、いいなと思いましたねコールマンとかロゴスでもあるじゃないですか、メッシュのところにロゴが入ってる、あんな感じでユーカスロのその顔ですかね、あれをこうロゴを入
れてくださるみたいな話があったんで、すごい嬉しいですね。楽しみですね。まだちょっとどうなるか突き詰めていったら変更になると思うんですけど、今のところそんな感じですね。ちょっと新着情報としてはですね、試作品待ちです。それでは今日はこのぐらいでお休みしたいと思います。もううどん5玉食べてお腹いっぱいです。それでは皆さんおやすみなさい。焚き火を見ながらゆっくり寝たいと思います。おはようございます。なんとですね、気温がマイナス2度まで下がりました。今朝は嬉しいですね。霜が降りました。いやー、いよいよ雪中キャンプの日も近いかもしれないですね。今日またちょっとこの後、お絵かきして片付けようかなと思ってるんですけど、だいぶやっぱ凍っててですね、で日が出てくると溶けて内側の結露してる部分からポタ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 落ちてきてるんですよ、水滴が。なのでちょっと早いとこちょっとお絵かきして、でちょっとコットは外したんですよね。寝袋が濡れ始めたんで、ちょっとお絵かきしてからちゃちゃっと片付けたいと思います。いつものお絵かきタイムに入りたいと思います。完成しました。クイックキャンプのワンタッチテントとユーカズロです。うわー、めっちゃ滴り落ちてきた。上からですね、ぼったぼった垂れてくるんでですね、もうこんな感じですよ。もう外に出して避難させてます。撤収完了しました。と言っても、乾いてないんでテントが向こうに干してます。いやー、昨日のキムチ鍋うまかったです。そしてうどん5玉腹いっぱいになりました。いやー、まあ自宅前でも楽しめるもんですね。焚き火もできるし、テントのご質問なんかありましたらお待ちしています。気軽に、ご相談ください。このテントアドバイザーが市民になってご相談に乗ります。チャンネル登録ももしよかったらよろしくお願いします。今後の励みになります。それではご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。キャンプ行こう、キャンプ行こう、テント積んでキャンプ行こう、キャンプ行こう、キャンプ行こう、テント積んでキャンプ行こう。